ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。今日は霊夢に見せたいものがあるんだぜ。まさかその手に持ってる誇りの塊じゃないでしょうね。そのまさかなんだけど、これは誇りじゃなくて昔使ってたガラケーなんだよ。家の掃除をしてた時に偶然出てきたんだけど、デコレーションシールに誇りがついて取れないんだよ。確かにデコ電って当時流行していたけど、放置するとそんな誇りまみれ状態になっちゃうのね。昔は携帯をデコってた人も多かったから似たような状態の人も多いかもな。そうね、ストラップを大量につけたりとかも流行ったわよね。懐かしいんだぜ。せっかくだから今日はガラケー時代に流行したことや、多くの人がやっていたことをあるあるとしていくつか紹介していこうかしら。それは面白そうだな。ちなみに、このチャンネルでは日常の気になること、歴史などをジャンル問わず紹介していくわ。気になる方はぜひチャンネル登録してね。よろしくなんだぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。早速なんだけど、今回はガラケーが主流だった時代の携帯あるあるを10個紹介するわ。スマホが普及した現在だと伝わらない内容かもしれないけど、ガラケー世代の方々には同じ経験したことがあると共感してもらえると嬉しいわ。私はガラケーを使っていた時は学生だったから懐かしいのを頼むんだぜ。一つ目は冒頭でマリサが言っていたデコ電になるわ。デコ電というのはデコレーション電話の略称になっていて、当時は10代から20代の女性を中心に流行した文化で、ガラケーにステッカーやラインストーンを貼り付けてオリジナルの電話を作ってたのよね。当時は携帯をデコってくれるお店とかもあった覚えがあるんだぜ。そうね、専門店でプロに仕上げてもらう人もいたけど、100円ショップなどでも材料が数多く販売されていたから、手先が器用な人は自分自身でデコレーションしてたのよね。私も自分でやってみたけど接着剤まみれになって失敗したんだぜ。ある意味個性的でいいかもしれないわね。二つ目は電池カバーの裏にプリクラを貼ることね。確かに当時プリクラを貼ってた覚えがあるんだぜ。ガラケーはスマホと違って電池交換が簡単にできるように電池蓋がついてたから、そこに秘密のプリクラを貼っていたりしたのよね。特に付き合いたてのカップルとかお互いに貼ってたイメージがあるな。そうね、あまりにも長期間貼り付けていてベタベタになっている人もいたり、プリクラを剥がした際に蓋が割れて困ってる人もいたのよね。私の周りだとスライド携帯に貼り付けて、スライドするたびにプリクラが見え隠れするようになってた人もいたんだぜ。三つ目は光るアンテナになるわ。私がガラケーを使っていた頃はアンテナも内蔵式になってたから、あまり馴染みはないんだぜ。確かにガラケーも途中から内蔵アンテナに変わったから知らない人もいるかもしれないけど、着信があった際に電波を拾ってアンテナがピカピカと光るという商品が流行したことがあって、サラリーマンのポケットからアンテナの光が漏れ出すなんてこともあったの。そもそもアンテナって交換できるものなのか？当時のガラケーのアンテナはネジ式になっていたから、くるくると回すだけで誰でも簡単に取り外すことが可能だったの。それからアンテナの派生として光るストラップというのも販売されていて、同じように電話が鳴る際にピカピカと発光するようになっていたの。どんな仕組みで光ってるんだ？携帯の微弱な電波を掴んで反応しているらしいのだけど、近くの人の携帯が鳴るだけで他の人のアンテナなども光ることがあったみたいで、当時は意外と目障りだと感じた人もいるみたいね。四つ目はイルミネーションになるわ。イルミネーション。ガラケーは天気や通知ランプの色を自由に変更できる機種が多く、機種によってはバイブレーションのパターンも数十種類用意されていたりしたから、メールの受信や着信した相手によってイルミネーションパターンを個別に設定もできたことから、仲のいいグループからの通知は派手に演出するなど凝った設定をしていた方も多いの。確かに細かく着信時の設定ができてた記憶があるんだぜ。サブディスプレイを搭載していた機種なら着信時の画像を設定できたから、電話が来た際に動く画像に切り替わるようにしていた方もいたわよね。当時は携帯向けに自作の壁紙を配布していたサイトも結構あったんだよな。5つ目は月額有料サイトになるわ。i モードや EG ウェブ公式の有料サイトのことだな。そうね、当時は着メロや着歌、壁紙などの配信サイトの多くが月額315円で提供されていて、何個も登録していたという方も多いんじゃないかしら。私も315円で着メロがダウンロードし放題のサイトを使っていたんだぜ。着メロサイトだとダウンロードし放題の他にも月間のダウンロード数が決まっていたサイトもあったわね。
ダウンロードできる数が決まっているサイトだと音質が良かったりするんだよな。当時はドラマの中で使われた着信音をダウンロードして周りと曲が被ることもあったんだぜ。有料サイトといえば着メロなどがメインではあったけど、ゲーム系のサイトも意外と多かったわよね。そうだな、私は当時回路ソフトのゲームにハマってたこともあったけど、眺めてるだけで一日が過ぎてたこともあったんだぜ。かなり中毒性の高いゲームみたいね。そういえば、いつ登録したかも不明なサイトがずっと課金されてたなんて話も聞くよな。何かのタイミングで登録したのを忘れたというケースだと思うけど、携帯会社の料金明細でもコンテンツ利用料みたいな表記だから意外と忘れちゃうのよね。315円を何年も払っていたなんて人もいるかもしれないな。少額でも長期間払い続けていたら相当な額になってそうよね。6つ目はセンター問い合わせになるわ。メールがセンターに届いてないか確認する機能だな。今だと LINE が主流になったからセンター問い合わせなんて知らない人も多いかもしれないな。当時は県外のエリアから抜けた際にセンター問い合わせをする必要があったりもして、気づかないうちに大事なメールがセンターで止まっていて悲惨な経験をした人もいるんじゃないかしら。私はメールをずっと続けていたのに急に返信が来なくなって心配で問い合わせたりしてたな。次の日に寝落ちしてたってメールが来るのがお決まりのパターンよね。あとは年明けの明けおめメールの時はセンター問い合わせすらもエラーになるんだよな。1月1日を迎えると同時にメールを送る人が急増するから回線がパンクしちゃうのよね。当時は12月になると年明け直後のメールを控えるように携帯電話各社が知らせたりもしてたわね。それでもメールを送りたくなるんだよな。7つ目は絵文字になるわ。最近は LINE でのやり取りが増えたから絵文字を使うことも減ってきたんだよな。 LINE だと絵文字よりも気軽に使えるスタンプがあるから仕方ないかもしれないわね。それでも絵文字そのものは今でも iPhone や Android でも使えるようになっているのと、海外でも絵文字という表記で日本初のデジタルコミュニケーションツールとして認められているのよね。iPhone だと肌の色とかも細かく細分化されていたりするんだよな。様々な国で文化も異なる人々が使うツールだから細かく作り込む必要があるのよね。偏ったデザインにしてしまうと批判の的になりかねないんだよな。そういえばガラケー時代は絵文字って会社ごとにデザインが違ってたよな。そうね、会社ごとにデザインや数も全然違っていたわね。異なる携帯会社間でメールを送ると横線の記号で表示されてしまうから、絵文字を多用する人から来たメールだと内容が全然伝わらないなんてこともあるのよね。絵文字以外にも当時は他社携帯には画像付きメールが送信できなかったり、ショートメッセージも送れないなど会社間での隔たりが大きかった時代でもあるの。当時はドコモが圧倒的なシェアを誇っていたから煩わしさからドコモを選んでいた人も多かったんだよな。8つ目はチェーンメールになるわ。当時はこのメールを何人に転送しないと不幸になるといった内容のメールが出回ったり、場合によっては有名なテレビ番組の検証を語って送られてくるものがあったわね。現代版の不幸の手紙だな。確かに当時は現代版の不幸の手紙とも呼ばれていたけど、今となってはチェーンメールすらも懐かしい気がするわね。この手のメールは律儀に指示された人数に回すタイプの人と無視するタイプがはっきり分かれるんだよな。そうね、私はモヤモヤした気持ちで無視していたわ。不幸になるという内容と逆に転送すれば幸せになるなんてのもあったよな。結局何を信じていいかわからなくなるのよね。9つ目は携帯小説になるわ。当時は携帯小説が映画化されたりして話題にもなったんだよな。そうね、携帯小説は個人サイトで公開されていたディープラブという作品が元祖とも言われていて、本作は映画やドラマに漫画など様々なメディアで展開されるなど社会現象にもなった作品で、当時の高校生や大学生なら知らない人はいないというくらいの知名度を誇ったの。私も書籍化されたものを買って読んだことあるんだぜ。携帯小説は基本的に無料で1話1話が短いから読みやすく作られているんだよな。今だとスマホに特化した縦型漫画が流行っているみたいだから、今も昔も使い慣れたツールに合わせて変化した結果ヒットした文化なのかもしれないわね。10個目は充電器になるわ。ガラケーの充電器は会社ごとに規格が異なっていて気軽に借りることができなかったの。確かドコモとボーダフォンだと互換性はあるけど au は端子の形が違うんだよな。そうね、充電が少ない時に au の充電器を持っている人を探し回るなんてこともあったわよね。学校だと誰が au を使っているとか把握されたりもしてたな。
当時は応急処置としてヤスリで削ったりして無理やりはめ込むなんて人もいたみたいだけどね。そんな恐ろしいことにチャレンジした人もいるんだな。私はピンチの時はコンビニで割高な乾電池式の充電器を買ってたんだぜ。昔は乾電池でも携帯は十分に充電できてたからコンビニで手軽に入手できるのはありがたかったわよね。ということでガラケーあるある10選は以上になるわ。意外と振り返ってみると体験したことが多くて懐かしかったんだぜ。そうね、スマホと比べると不便な部分も多いけど愛着もあって覚えてたりするのよね。今回は10個に絞って紹介したけど、まだまだ紹介できていないものもあるから、別の機会があればまた動画にしたいと思うわ。みんなもガラケーあるあるがあればコメントで教えてくれよな。それから動画のリクエストもコメントで募集してるわ。この動画の評価やチャンネル登録もよろしくね。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。